んのよ。どうなってんの。どうもすみませんでした。あのすぐに直しますから楽屋の方でお休みください。あの嫌だったら水族館にでも遊びに行っててください。あちらです。超やめたく魚たくさんいる。はい。にゃお、いただきます。猫、お前たちが制圧天使か。やっと見つけたわ。信じられない、セーラークリストルが3巻も手に入るなんて。あなたたち本当に本物のセーラー天使。何？そう、どこからでもかかってらっしゃい。私は MC フライ、そしてギャラクティカ軍団セーラー戦士、セーラービューターフォックス、セーラーキンニャンコ、セーラーサンキャロコ、セーラーアイアンマックス。セーラー戦士なんですって。私たちもセーラークリスタルを持つセーラー戦士なの。驚いた。ふざけるな。究極のスターシード、セーラークリスタル、ギャラクシア様のために全ていただく。辺境の星々のみ。我々の使命は全てのスターシードを奪い取り、一刻も早くあの方を銀河の支配者に。支配者に。はいです。キャラシア、未来の太陽系、思いのほか強敵。巨大なエネルギーがあの女王を守っております。今のうちに歴史を変えなくては。あ、セーラームーンとか言ったな。あの者が未来の月の女王か。間違いございません。あの者さえいなければ未来の月の女王は存在しないことになる。このアニマメイツに今一度チャンスを。私たちが本気になればあんな小娘の一人や二人、いつでも本気で戦え。そう言ったはずだ。申し訳ございません。この間はとんだ邪魔が入ってしまって。今度こそ必ず全員のスターシードを奪ってみせます。はっきりしているのは
私より相手の方が頼りになる部下を大勢持っているということ。皆の者、ギャラクシア様をこれ以上お待たせさせるでないぞ。やつらをバラバラに引き離せ。一人ずつ消滅させればいい。はっ、アイナイスギャラクシア。昨日の貴重なやつだね。ギャラクシア様、こいつらが太陽系のセーラー戦士どもです。ギャラクシア、お前たちの守っているものは誰だ。私たちのプリンセスよ。お前か、セーラームーン。あの子が一体どうするつもり。お前たちのセーラークリスタルをいただく。ふざけるな。これからはここにおられるセーラーギャラクシア様がギンガを治める。未来の皇帝はこのお方だ。未来の女王はここにいるウサギよ。あれを見ろ。ママ先生、お前にもはや未来はない。思い出した、ママあいつに捕まったのよ。それを知らせに私は復讐するなら今のうちだ。よくもセレニティよ。どっちが真のセーラー戦士か。この勝負、このおにゃこ様がいただいたわ。ギャラクティカポップアップ。よくもネプチューンを。ギャラクシア様、とどめよ。あら、こんなところにいたの。よくもネプチューンを。ワールドシューキング落ちよ、おバカさん。そう、そっちか。ワールドフェア幻シェイキン。何度やっても同じこと。残るはあと一人。マーキュリー早く逃げろ。鏡の入射角度さえ分かれば。何してる、早く逃げろ。もうちょっと早く。そろそろこっちから行くわよ。アルファイコール九十。分かった、実態はそこよ。マーキュリー役はラプソディ。よく見破ったな。だがもはやここまで。ギャラクシア様、ご覧ください、銀河系から奪ったスターシードがこの温室の中でぐんぐん成長しております。種をまき、種をまき、芽が出、芽が出、花が咲き、花が咲き、実がなる頃にはこの銀河系はギャラクシア様のもの、ギャラクシア様のもの。そしてこれが我々が奪った太陽系のセーラークリスタルシードでございます。美しい。我々の力の方が勝っていたということお分かりいただけたと思います。ちょっと弱すぎて物足りなかったけどね。あとはこの場所にゴールデンクリスタルとシルバークリスタルの種を植えるだけ。
銀河統一まであと一歩、ギャラクシア様に栄光あれ。ハイネスギャラクシア、ギャラクシア、つまりギャラクシア様が今お考えになっていることがわからぬか。ああいう戦い方もあるか。求め合う力、信じ合う力、お前たちにそれができるか。あの音は、何かが近づいてくる。怒りと悲しみのエネルギーが彼女を変身させたか。なぜここまで。仲間のセーラークリスタルを返してもらうわ。やれアニマメイツ。どこにまだそんな力が。あなたの望み通り戦いに来てあげたわ。待て、よくここまで来た。さすが太陽系のプリンセス。何がおかしい。お前には尊厳な死を与えよう。今のお前のエネルギーと私の力がぶつかり合えば宇宙は滅びるかも。お前とは昔からいつか決着をつけねばと思っていた。ん？ふん。じゃかじゃん。私の真似をしたお返しだ。無益な戦いは必要ない。だがどうしてもやるというのなら相手になろう。これでお前も最後だ。なんだこの棒。え？この棒どこかで見たような。ギャラクシア久しぶりね。お前たち、あの時の銀河系の生き残り。お前のために大切な友を亡くし、美しい故郷を滅ぼされ宇宙のさまよい人となった我々の恨み、今日こそ晴らす。こちらもお前たちを探していたところだ。わからないのか。戦いはこうやって無限の戦いを呼ぶしかないんだ。ならば戦いの目は全て抹殺してみせよう。ギャラクシア、よいか。戦いこそが宇宙を進化させた。それが違うというなら私の屍を乗り越えてから行け。戦うわ。それを捨ててまで私たちを守ってくれる人たち、ギャラクシア、あなたはそれが当然だと思うの？当たり前だ。
我々は誇り高きギャラクティカ軍の戦士たちだ。初めから戦うためにだけ生まれてきた戦士なんていないわ。臆病者め。私いつも臆病な泣き虫だめ。ギャラクシア、私いつも泣き虫なウサギでいたいよ。お前たちよくこんなもののために戦えるな。だから戦う、だから戦えるの。みんな怖いし。でもセーラームーンを守らなきゃ幸せは守れない。宇宙一の臆病戦士か。臆病者はいつだって吠える。何、死ぬことが怖いんじゃないわ。小さな幸せをなくすことが怖いの。貴様たちそれでも星の戦士か。私たちが戦士でないならこう呼んでください。私たちはセーラームーンを守る星のナイト。星のナイト。貴様みたいなクズには一生わからんな。何、どちらがクズか今わかる。犬死にして星クズになった他のセーラー戦士たちのようにな。やれ